はい、今回はポケットプリンターですけども、前回スーパーマリオですかね、印刷した時に非常に薄かったんで、このファックス用紙かなんかの感熱紙を使うといいよとコメントをいただいたので、ぜひやってみたいなと思っていたんですが、ようやくその日がやってきました。で、どのくらい薄かったかというと、ちょっと忘れちゃったので、もう一度純正の用紙を使ってですね、プリントアウトしてみたいと思います。プリントシールというあの純正品は名前が書いてあるんですけども、一応シール型になってるんですね。まあ今回はファックス用紙ですので、あのシールの機能はありませんけども、まああんまりペタペタ貼ったりすることはないので、いいでしょうと。印刷開始しました。お、出てきましたよ。ここから見た感じですと何も映ってないように見えますね。果たしてちゃんと印刷できてるんでしょうか。終わりました。ちょっとペリッと剥がしてきますけども、えい。あ、映ってます。薄く映ってますね。なので印刷しようとはしていますね。ただやはり用紙の劣化なんでしょうかね。本体は壊れていないと思うんですよ。もう一枚ちょっとチェックのためにプリントしてみたいと思いますけども、出てきました。思ったよりもね、解像度が低いのか早いですね、印刷がね。さっと終わります。まあこうレシートと同じシステムですので、まあ保存には向かないとは思いますけども、よし、えいと。やはり薄いですね。薄いですが映ってはいます。映ってはいます。2つ比較してもまあ同じレベルですね。ポケットプリンターが出たのが21年前かですので、さすがにきついか。こんなにですねストックを買っといたんですが、すべてダメになっちゃったんでしょうかね。無念です。では早速ファックスに使う感熱紙を使ってですね、あのポケットプリンター用に加工したいんですけども、そのまま突っ込めるわけがありませんね、こんなでかいの。なので同じ幅の用紙を切り取ろうかなと思います。まあカッターなんかで綺麗に切りたいですね。まあこんな感じで、とりあえずすごいロングにするのもいいんですが、多分幅が狂ってきそうなので、まあこんな感じの長さでいいかなと思います。で、交換したいのでポチッと押してですね、この古い感熱紙を純正の方を取り出したいんですが、取れません電源オンにして引っこ抜きます。よし。で、筒を再利用しようかなと思いますので、先ほどの感熱紙からですね、筒を拝借してくるりと巻いてみました。で、こいつをですねセットするんですが、反対ですね。ここにスーッと、とりあえず印刷する面を下に向けて差し込みます。電動で引っ張ってもらいましょうか。あれ入んないとりあえずこのくるくるは置いておいてですね、ペラペラのままとりあえず突っ込んでみました。で、電動で、あ、入っていった感じがします。あ、出てきましたね。これでいいでしょう。あとはこのままやってもいいですし、気分を盛り上げるためにですね、こうくるくるっと巻いて蓋をしようかなと思いますけども、確かビローンと伸びてても印刷はできました。カチャッと、うん、この方がすっきりいいですね。ついにニューペーパー入りました。早速先ほどと同じ絵がいいと思うので、ちょっと絵を呼び出してみたいと思います。一番下の真ん中、こいつですね。お、出てきました。早速プリント命令をかけます。あれ、どれだっけ。あ、こちょっと混乱しましたけども、プリント開始ですね。出てきました。どうでしょうか。ん、明らかに
見えますね。さっきはなんかあんまり見えませんでしたけども、映ってます。かなり濃い、かなり濃いですよ。期待が持てますね。えい、綺麗、綺麗ですね。先ほど薄くてあんまりよく見えませんでしたが、まさにマリオ、ブロック、キノコといった感じがよく見えます。もう一枚このなんでしょうね、ツタを登っているマリオも印刷してみますけども、さあどうでしょう。いやー、やはりいい感熱紙というか新しい感熱紙ですので、非常にクリアに映りますね。やはり機械は壊れていませんでしたね。お、綺麗。こんなにくっきり、くっきりです。2枚並べちゃいましょうか。この2枚が印刷されました。いや、簡単に安く印刷ができちゃいましたね。ちょっと加工する手間がありますけども、こんな感じに綺麗に出力されました。上の純正の印刷の結果と比べてもですね、圧倒的にクリアですね。全然違う。まあどうしてもね、20年以上経過していますので、任天堂純正の方はですね、まあしょうがないんですけども、今印刷したければ、このファックス用紙とか感熱紙を使うとバッチリ印刷できました。ちょっとですね、おまけとしてですね、調子に乗ってポケットカメラを持ってきました。ポケットカメラもかなり古いんですけども、せっかくなんで、あ誰か映っちゃいましたね。誰だ君は。あ、ちょっとなんか頭がボサボサじゃなくてぺしゃんこ、ぺしゃんこですので、ちょっと修正したいですね。彼の髪の毛をちょっと修正してパシャッと撮りたいと思います。で、せっかくなんで印刷しちゃいましょうかね。これどんな風に映るんでしょうか。いや、同じものが映ると思うんですけども、プリント命令をかけます。データ転送中、データ転送か。それから印刷ですね。出てきました。なんか紙が動いてるあ、なんかフレーム付きですね。どうだ、あ、なんか顔が映ってる。あれ、なんかおでこが広い感じがしますけども、こんなに広かったっけな。不安になるな。あれ、ちょっとひん曲がって切れちゃいましたけども、まあ映りますね。ちょっとおでこが広いかといった感じがしますけど、はい、いかがだったでしょうか。ポケットプリンター、見事に印刷が復活しましたね。こんな感じで、差は歴然ですね。いやー、よかった。コメントくれた方、サンクスです。いやいや、まだまだ有効に活用できそうですね、ポケットプリンターで。今映ってるのはですね、ポケットプリンターの今回のやつを撮影している最中の NG 集ですね。あ、騒いでいますね。少々のことならば、さっきのもう一回見せてあげる。一つの思い出として続行するんですが、さすがにこれは厳しい。ではまた。